浮世風呂というお話でございます。これはまあ だいたい音浴話という、昔はこの音浴師というものが話し家の中におります。歌を歌うのが専門でございますが、もちろん歌だけを歌うから音浴師というんではございません。やはり話し家でございますから落語ができなければいけませんので、まあ最後の音浴師というと、あれは戦争の竹縄の頃でございましたが、昭和19年頃に亡くなりました。柳家枝太郎という人があります。この人は、音浴師ではございますが、ちゃんと寄席の鳥を取りました。落語を一席ちゃんとやって、それから後で歌を歌います。三遊の方では三代目の万吉という人があります。この人などはやはり話はうまいもんでございましたが、まあそれが音浴師の最後だと思いまして、ただ歌だけを歌うんならば、音浴師とは言えないんだと言いますが、このまあ大体昔と違いまして、このお湯屋と申しますが、今ではこっちでも風呂屋なんてことを言いますが、風呂というのはあれは関西の言葉で、江戸では湯と言いますね。おいどうだい、一風呂浴びようじゃねえか、なんてんね、湯入るなんて言います。上方行くとどうや風呂行かんか、なんてんでね、向こうじゃ風呂屋。大阪の方へ行って湯屋と言ったって昔は分かりませんでしたが、そういう事情が違いまして、それからあの中の構造も関西とこちらでは違うようで、向こうはあの真ん中に湯船がありまして、なんかあの入る時に段がありまして、それへ足をかけて湯船へお入りになる。で出てきた人がみんなその腰、この足をかけて入るところに腰をかけましてね、中のお湯を汲み出して洗ってるんで、混み合ってくる程度まことに邪魔っ気で困ります。入ろうとすると人がいっぱいこうたかってるんですから、こちらではそういうことはありません。今ではあのお湯を出す時にはカランというものを押しますとお湯が出る、水が出るという、昔はああいうものはありませんで、女湯男湯のちょうど真ん中のところに、おかゆといいましてお湯があり、でその隣に水舟がありまして、これはその水を汲む。まあ末期になりましてはちゃんとそれを汲むこう手桶がついておりましたが、以前は乱暴なもんで自分の使った桶をその中に突っ込んで、かき出そうというんですから、あまりきれいな仕事じゃない。これからこの蛇苦労口というものがございまして、私は子供の時代に東京ではありませんが田舎の方で確かにそういうお湯に入った覚えがあります、ね。どんなもんだってと、つまり早く申し上げるとこの欄間がずっと降りたようなもの、大人の人が立ちましてちょうどこの胸のあたりまでそいつがこう下がって、だからお湯に入るにはこのざくろ口をこうやってくぐらなければなりません。腰をかがめて中へ入ると湯船の間がちょうど約2尺か3尺程度からまあ1メートルぐらい空いているわけ でそこで掛け湯をしまして中へお入りになるという、そういうそのざくろ口というものがちゃんとあったもん。大体まあお湯を冷まさないためについているのかもしれませんが、面白い名前ですね。それをざくろ口という、どうしてそんな名前がついたのかと思ったら、昔はあの鏡というものをお使いになりますが、あれが今のようにガラスでなく金でございますから、だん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 これが曇ってしまいには映りが悪くなる。でそういうのはこの鏡研ぎというものが来る。でそれに頼んで磨いてもらいます。
その時分にあった都々逸に焼き継ぎや子孫の粗相でその死を送る鏡とぎゃ我が身見ぬうちゃ銭も見ずという都々逸がありましたね。なるほど、この商売をしなければお足も見られない。でそれには鏡とぎはすっかりこの鏡を研ぐという、それにはあのザクロの実というものが必要なんだそうです。赤いこうパッと弾けた実がございますね。あれを使いまして、鏡を研ぐ。ですっかりきれいになる。鏡を研ぐにはザクロがいる。お湯に入るにはどうしてもこう腰をかがめなければ入れない。鏡いるというんでザクロ口という名前をつけたんだと言いますがね。昔はどうも血の長い人があったもん。こんなことを考えたんでしょう。それからお湯屋の二階というものもあって、これも私も確かに覚えがありますがね、番台の脇にはしごがついておりまして、上へ上がるもちろん女湯の方の二階というのはない。これは男湯だけ専門にちゃんと二階がありまして、これにこの脱衣場がありちょっとこう大きな鉄瓶などがかかっておりまして、お菓子が並んで、でおばさんが一人ついて上がってくるとお茶をだこの入れて出してくれる。ただお茶を飲みっぱなしてわけにはいかないから、菓子を買ってつまむとかなんか、でこっちの方に将棋盤だとか碁盤というようなものも出て遊べるというようなわけで、まあこののんびりしたのはお湯から上がりましてここで遊んでいるというわけで、私たちは知りませんが、その以前にはこの女湯を覗く穴があったんだそうですがね、けしからんもんですね。女湯をのぞくてんですからね、どういうわけなんですか。今そういうものがあれば私なんざ一日借りきりでのぞいていたいと。あいにくなくなっちゃったんですがね、でも惜しいことをしたもん、というようなわけで、まあこの地方の方へ参りまして、お湯がぬるい、江戸っ子は熱いお湯へ入る。でそれでおかしいのは、私の若い自分に師匠と一緒に九州の方へ参ります。確か下関でございましたが、湯屋へ行きました。すると三つばかりこう湯船があって、一つだけ大変こう澄んだきれいなお湯がある。でこれにこう札が下がっていまして、ね、東京湯と書いてある。なんだかわからない。でこっちの方は何ちも書いてありませんが、入ったところがこれはぬるいんでございまして、東京湯ってのは手を突っ込んでみたらピリッとした熱い、私の師匠なんぞは大変この熱い湯好きで、こっちも仕込まれましたから、まあ熱い入れるようになって、ピリピリッとするようなお湯へ入って出てきました。いや、主に聞いてみたのが、東京湯ってのは何ですっったら、あれは熱いんでございます。薬も何も入ってるわけじゃない、ただ暑いから東京湯という名がついて、入り手はないから、つまり水が汚れないからきれいに済んでいるという、まことにどうも結構なお風呂があるもんで、そんなところもありましたけれども、昔はこのお湯へ入るといっても、いいように分かれておりまして、男湯というものは流しへ出ている時は大変この静かでございます。中へ入ると歌を歌ったり何かして騒々しくなる。でご婦人方の方は、慕っている間は大変この穏やかでございましてね、おとなしく入っていらっしゃいますが、流し出てくる程度、それはもうあなたべちゃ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 しゃべって、そのうるさいのなんの、あらまあお久しぶりでございますこと、まあ田中さんの奥様ではございませんが、いいえお伺いをしなければならないのでございますが、もうあなたそのもう貧乏島なしと申すんでございますか、手前にかまけましてご無沙汰ばかり申し上げておりまして、先だってはまた大変結構なお品を頂戴をいたしまして、もう宿が大好物でございまして、はあ、あんな結構なものをいただいたことはないなんと言って喜んでおりまして、誠に失礼でございますが、これはどうぞお使いくださいますように、飲んでんでね、お粥を汲んで出したり何かして、
これでつまり物をもらった返礼にしようという、お湯は湯屋のもんだしね、桶は自分のもんじゃなし、ただ人のもんで義理をする点ですから、なかなかどうもしっかりしたもんで、中にはまたお年寄りなんざよくおしゃべりをしていらっしゃる、まあもう珍しいこと、吉田さんのおばあさんではございませんの。そうなんでございますけどもね、いいえ、もうこの頃ね耳が遠くなってしまいましてね、しょうがないんですの。ちょいとおばあちゃん、おばあちゃん、聞こえないのかね、しょうがないね。あのね、吉田のおばあさんですかとおっしゃってるのよ。ちょいと、中村さんの奥さんですよ。どなた、中村さんの。おや、まああなた、まあまあお久しぶりでございますこと、いいえ、もういつもいつもお世話になりっぱなしで、お伺いをしなきゃならない、申し訳がないと、もう口癖のように申しておりましても、あなたね、なかなか年は取りましても言うばかりが多いんでございましょう。何しろ家内の者が数大勢おりますので、暮れのうちに伺いたいと思っておりましても、所詮こりゃいけないから、まあ年が変わって春になったらぜひお伺いをしようと申しておりましたところが、あなた女の子はまたうるそうございましてね、お正月になると着物を着るんだから、おばあちゃんどうしてくれこうしてくれ、それに小さいのなんぞは去年のを着せますと、もうまるで背が伸びてしまって合わないんでございますよ。まあまあ腰上げだけじゃいけないから、肩上げも下ろさなきゃならない、帯はもうこれじゃダメだから、持ち物がどうだとか、もうそのうるさいってことはないんでございますよ。それにあなた男の子はたこ上げでございまして、鍵咲きなどをして帰ってまいりまして、親に小言を言われるから私のところへこっそり持ってきまして、おばあちゃん破いたからなんとかしておくれよてんでしょう。まあかわいそうでもございますしね、小言を言わしたくないと思うから、あなた私ももう目はいけませんしね、昔のようにはいきませんが、それでもなんとかごまかしてやりたいと思って、その鍵先をあなたかけはぎをしたり何か、まあそんなことでお正月はとうとう伺い損ねまして、2月になったらお伺いをぜひしようと思っているとまた初馬でございましょう。太鼓をどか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 、まあ稽古だなんてんで叩かれて、あなたうるさくてそうがございませんの。それに地口安頓がいるとか、福引きを出すにはおばあちゃんどんな台がいいんだろうなんて、まあいろんなことを聞きに参りまして、それやこれやであなた2月いっぱいごたついておりまして、とうとう伺い損ねてしまいまして、これは申し訳がない、もう3月になったら何が何でも、まあご挨拶に伺いたいと思っておりましたところが、またあなた品祭りでございますの。ハマグリをあげるんだ、赤貝がいるんだ、お人形はどっちこれは持っていくんだろうなんてんで、もういちいち私が世話を焼かなきゃならないんでございますよ。それが済むた後片付けで、虫が入っちゃいけないから、虫よけをどうするのこうするの、そんなことであなた3月いっぱいはまたとうとうお伺いができなかった。
まあ月が変わって四月になったらぜひ伺わなきゃならないと思っておりますと、今まで無理をしたわけでございましょうね。あなた神経痛が起こりましてね、それにまあ熱が少しあるというんで、まあ床についてしまいまして、まあ何の薬だあれだこれだと言っているうちに、とうとう四月いっぱいもそんなことでブラブラしておりまして、5月になったらまあどうしてもお伺いをしたいと言っておりましたのに、今度はまた武者人形を飾るんだってんでしょう。ちまきはどこでなきゃいけないとか、あそこの柏餅はうまくないからこっちで買っておくれとか、もう男の子だってうるそうございましてね、それやこれやであなたまた後片付けを私が一人でするんでございましょう。まあそれがために5月いっぱいもとうとう伺えずに済んで、6月になったらまあお伺いをしたいと思っている。今度はまたお祭りでございましょう。浴衣を縫わなきゃいけない、おみこしを担ぐにはどうしたらいいだろうなんて、あなおばあちゃん、おばあちゃん、うるさいねお前は、黙っておいでよ。おばあちゃん誰と話をしているの？誰と話をしているって分かっているじゃないか、中村さんの奥さんですよ。さっきもうとっくにお帰りになってしまったわよ。あら、お帰りになったのかい？いつ頃だい？何でもおばあちゃんが喋ってて3月頃だったわよ。あら、まあそうかい、悪いことをしたね。それじゃあ白酒でも差し上げりゃよかったのに。なんだね、なんだかわけが分かりました。流しの方は大変におにぎやかですが、これはまあ中へ入るてえと今度は陰気になるという。男の方は流しの方では、せっせと洗っているが、これが湯へ入りますてえとがぜんにぎやかになるという、陰陽がここでまたガラッと変わるわけでございますが、まあ今と違って申し上げたように、昔は座黒口をくぐって中へ入れば明かりというものはありません、真っ暗で、隣に誰が入っているかそれは分からないんですから、どんなあなた嫌な変な声を出して歌おうとね、表へ出てくるてえと今のは俺じゃねえってな顔をしてね、済ましていられるんですから、ここで皆天殿に浄瑠璃洗う風呂の中という川柳がありますが、親不孝な声を張り上げて何かこの歌おうというわけで、まあお湯の中で一番よく歌われるのはこのドドイツというやつで、あれはもう誰にも歌えましてね、長く歌おうと短く歌おうと、あれはもう勝手次第、文句も簡単でございまして、ドドイツという。それにはその前奏が入りましてね、口三味線というやつで、テテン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 、トトントントン、テトンテンテントン、テントテンテケテントコトン、トコトントコテントコテンテケテンテケテントコトン。でね、太鼓とか三味線だ。この湯の中で歌うドドイツというものは、誰でも大抵はこの間延びになる。どういうわけだってと、お湯ですっかり温まって知覚神経が麻痺いたしまして、ね、筋がすっかり伸びしまう。でそれがためになんとなくこのドドイツが間延びになって、あくびから始まったあくびを収まろうというわけで、さぞや
さぞさぞさぞやさぞよい。後ろにいるやつがね、親類でも何でもないのに、トトントン、なんでね、けしかけてるやつが。さぞさぞさぞ、おああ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 あいつかこれがお念仏になっちまう。芸のない人はお湯の中に首を突っ込んで、木魚の声色を使ってる人が、そうかと思う程度、こっちの方じゃまた習い立ての時わずか何かを一生懸命に調子っぱずれに、さがやあおむろのおお花盛り浮気な蝶の捨て賃、おい色かせえぐ、ちりりんりん、おい狂わぬものに連れられて、そっとつるとん、おい珍しきいい高宮山の、なんだかわけのわからないこと、ええ、こっちの方じゃ小僧さんも負けない気になって、お前を待ち待ち蚊帳の外蚊に食われ七つのお金のなるまでは、おいおい今跳ねからい、こちゃかまやせぬ。まことに洒落た小僧がある。中にはまた信頼なぞ、このいい心持ちになってうなってる人がある。太りんごこげのもっと太り月に映るも追ってかと君を一輪に消したほおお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 ばさん止めなきゃこのまんま消えちまうの、冗談じゃねえ。大変な人があるもん。中にはまた、中で義太夫など指を一本一本丁寧に洗ってな、でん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 ドロンでんドロンでんちんてんちんちんてんちんちんちんてんちんちんちんてんちんとちんとちんと、鍛冶屋が夜鍋でもしてんよ。
ててんと、ててんと、じゃ、じゃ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 、おい、誰か中でしょんべんしてんじゃねえの。伊勢屋の隠居だよ。何だい。義太夫だよ。伊勢屋のご隠居だ。お前さんのね、浄瑠璃で楽しみに今頃始まるなと思うからね、こっちは狙ってくるんだよ。でお前さんずるいんだよ。これから良くなるなってとこになるとペッと切ってスーッと上がってっちゃうんだよ。今日はあのずるいことはなしよ。いいかい、途中でね、もし出たりなんかすると高家でも豪族でかっぱらうよ。要すかい。その代わりお前さんがもしも湯気でひっくり返るようなことがあったらね、大勢揃ってるから、あ、すぐにうちに担ぎ込むからね、心を開く、ゆっくりやっとくんなよ。おいよろしい。なんだよね、返事までが義太夫で。三つ違いの兄さんと。よっ、待ってました。言うて暮らしているうちに情けないあこなさんは我もつかぬ放送で目界の見えぬその上に貧困に迫れど何のその一端との騒いさんたとえ死の中水の底未来までも夫婦じゃと思うばかりか、これもしてつてちちんちお前あちゃちゃのおめを直さんとこうなる。あちゃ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 どうぞガチャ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 。いやに想像しんこちょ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 っての上がりたくなったんだ。これ上げちゃいけねえよ。これからがいいとこなんだ。あ、こっちはみんなね、一生懸命にね、耳の穴ほじって聞いてますからね、お前さんもずるいことをすると向こうでかっぱらうよ。いいかい、しっかりね、心を開くね、十分にやっとくれ、遠慮しねえで。誰が遠慮するもんか。やって痛いは山々なれど、私のお尻の下よりもたぎれし湯玉が煮え上がり、背筋へピリピリしみるのが、これがこらえてたいらりょうかって、そんなにあっきゃでしまい。ちょうどその晩が年越しでございまして、坂東が一升マスに水をいっぱい入れたやつを抱えて出る。あら、めでたいな、めでたいな、めでたいことにて払いましょう。風呂屋ずくしで払おうなら、まず一夜明ければ岩頂の鶴の声する車井戸亀へ組み込む若水を、ぬるけりゃ竹に目松を、熱けりゃ
熱けりゃ目にうぐいすの、ほう結構な湯加減の、中は湯上がり三下がり、粋な小豚のその中へいかなる赤人来たるとも、この三助がひっつかみ西の海とは思えども、浮世風呂のことなればザクロ口よりザブリザブリ、おん赤落としましょう赤落とし。